肩こりの矯正を始めます。肩こりのある方でもまずは背骨の歪みをチェックしていきます。背骨の歪みは硬くなった筋肉によって引っ張られるため起こってきます。その硬くなった筋肉を緩めるのはもちろんのことですが、こういった歪んだ背骨を整えることでさらに症状を改善を促します。ではチェックしていきます。では右と左、右の方が痛いですか？はい。ね、では次に胸椎の方チェックしていきます。右と左、左の方が痛くないですか？はい。痛いですね。このように頸椎と胸椎で歪みがあるので、これをまずはピンポイントで矯正していきます。では仰向けでお願いします。このように背骨の歪みがあると体がねじれ、背骨の周りにある神経や血管が圧迫され、こりや肩の筋肉の緊張がさらに強くなります。特に首周りでは肩こりや手のしびれ、めまい、頭痛などが特に強く起きるので、しっかりと矯正していきます。今右側、先ほど痛かった場所ですけど、どうですか？痛くないです。痛くないですね。これで歪みは整いました。では起きてください。次に胸椎の矯正をしていきます。胸椎の歪みがあると息苦しさや肩の肩甲骨の動きが悪くなるので、しっかりと整えていきます。で首の後ろで手を組んでください。いいですよ。ではこちらに足を下ろしてください。どうですか？今左側の痛みは。痛くないです。痛くないですね。はい。これで胸椎の歪みも整いました。では大きく首を回してもらっていいですか？少し軽い感じがしませんか？はい。このように頸椎の歪みを整えると首の動きもスムーズになるので軽くなります。では次に手を大きく回してもらっていいですか？両方。ちょっと軽く動きやすい感じがしないですか？はい、軽くなりました。ですね。このように胸椎では肩甲骨の動きが良くなるので、このように手が軽くなるような感じがします。このように一度の矯正で効果が出ることもありますが、当院では続けて矯正することをお勧めします。